元気な犬だけがする行動参戦。最後は特に要チェック。1つ目は尻尾を高く振る。元気な犬は感情を全身で表現します。特に尻尾を立てて左右に大きく振るのは嬉しさや興奮の表れです。2つ目は遊びに積極的。元気な犬は自ら遊びに誘ったり、おもちゃを持ってきて飼い主にアピールします。これはストレスが少なく好奇心が旺盛な状態を表しています。3つ目は目の輝きが良い。外見にも元気さは現れます。毛がツヤツヤで目が輝いている犬は内臓の働きが良く、栄養バランスや健康状態が整っています。コメント欄で愛犬の元気なエピソードを教えてね。